ます。では早速ですね、始めさせていただきます。今日のですね、内容としては、5つ、用意しております。この3つですね。製品開発の方はですね、相変わらず今年も皆さんにご紹介させていただきますけれども、4番目に新たなですね、ユーザーエクスペリエンスというふうになりますけれども、ちょっとこれ我々の方から皆様にですね、ぜひ、今後のそのパレルを良くするために、いろんなご意見を伺っていきたいというところでございます。で、初めになんですけれども、今日ですね、こういったまたお話の機会をいただくにあたって、実は10月の、頭にですね、ジョーさんのいろいろとですね、お話をさせていただく機会があったんですね。で、いろいろとこの準備に伴ってですね、やり取りをさせていただいて、ちょっと以前からですね、飲み会に行けませんかというようなお話をさせていただきました。で、やり取りをさせていただきながらですね、ジョーさんのご自宅の近くのですね、町田の方でちょっと飲みましょうと。私も実は JR の横浜線の沿線に住んでますので、ちょっとこの辺りで飲みませんかというようなお話をさせていただいたんですね。で、7時ぐらいから飲み始めましてですね、いろんな話しました。今回の AUGM のお話もそうですし、パラレルスがこれからどういう方向に行きたいのか、それからですね、音楽の話とか、その中でですね、非常に盛り上がったのが実はこのサーキットの狼だったりします。この中で皆さん、おそらくですね、サーキットの狼読んだ方もいらっしゃるかと思うんですけれども、私たち、実は小学生の時に、この漫画が出てきましてですね、スーパーカー非常に、楽しく、憧れてですね、見てたわけなんですけれども、こういったお話の中で非常に盛り上がったのが実はこちらなんですね。ご存知の方いらっしゃるかどうか分かりませんけれども、渦潮バンクというところでですね、あまり受けなかったですね。やっぱり子供の頃にですね、この漫画すごく楽しくてですね、もうジョーさんといろいろと話をして、この、幻の高木こうなりとかですね、そんな話もあり、最終的にですね、終電を2人とも逃してしまったということで、逃してですね、街でカラオケをしたら、ジョーさんも元気になって、その日を終えたというようなところでですね、非常に、今回ジョーさんもですね、濃密なお話をさせていただきました。で、この中のお話の中でいろいろと私たちもですね、学ぶことがありまして、それで先ほどのですね、4番目のお話、少し展開していくんですけども、まずですね、その前に、パレルスのアップデートが出たことをお知らせをしておきます。これは、昨日にですね、13.1.1 というものがですね、これ13のアップデートとして出ております。13.1 というのはですね、約1ヶ月ぐらい前に出てるんですけれども、MacOS ハイシエラに完全対応したと。すべてフルフルに対応したというバージョンになっておりまして、それの細かいさらなるですね、アップデートしたものがこの 13.1.1 というものになっています。私たち、これまでもそうですけど、大体、3ヶ月に1回ぐらい、細かいアップデートをしながらですね、製品の、ライフサイクルをですね、迎えていくわけなんですけれども、こういった形で、アップデートしてますので、もし皆さんの中でですね、何か、現在使っていらっしゃる環境で不具合なんかあるようでしたら、こういったアップデートがあるかどうか、ぜひですね、ご覧いただければと思います。で、この早速、パレルスでトップ13項 Mac なんですけれども、つい先日にですね、リリースされました、Windows 10、All Creators アップデートに対して、全て完全サポートしていますし、先ほどから申し上げてますけれども、このハイシエラにも、MacOS ハイシエラの方にもですね、もう早々と対応しております。じゃあ、この製品をですね、作っていくにあたりまして、私たちはいっぱい考えることがあったんですね、今回は。特にアップルさん、ハイシエラ、ファイルフォーマットが変わってきましたので、それに対して私たちも、前回もいろいろと不具合とかですね、お客様の方でお困りごとが多かったというのは、非常にお話を伺っています。ですので、今回非常にですね、このハイシエラ対応に対しては、慎重になりました。今までのバージョンですと、例えばバージョン12ですとですね、そこから最新の、シエラから2つ前の OS までがサポート対象だったんですが、今回はですね、この、ファイルフォーマットの変更もありまして、ハイシエラから3つ前まで、サポートというふうにですね、ちょっと私たちのポリシーを変えております。
それからこのパレスデスクトップもですね、おかげさまで、11年ほどやっておりますので、これまでいろんな変革を組み込んできました。お使いの方はご存知だと思いますけれども、コヒレンスモードもそうですし、いろんなですね、ポルタが使えるようになったりとか、本当にもういろんなWindows の環境、それから Mac の環境を両方うまく使っていただけるようなですね、取り組みをしてきております。その中で私たち今回どんな機能を入れるのかというのがまず一つですし、それからやっぱり、使い勝手ですね、最近もう皆さんMac で Windows という世界ではないということを私たちも非常に理解しておりますので、いかに、皆様が使っていただく中でのそのユーザーエクスペリエンスを改善していくかと、使いやすくしていくかというところが今回の大きな2つ目のポイントになりました。それから3つ目が、やはり、速度ですね。どうしても、やっぱり、Mac の上でパラレスは動き、その上で、Windows が動いていますので、やっぱりスピードに対してもですね、要求が皆さん尽きないかと思います。ですので、このスピードに関してもですね、非常に力を入れております。ここに、いくつかですね、機能の、今回の、機能の、ポイントというところがありますけれども、具体的に後でですね、こちらの方のデモンストレーション、それからあとブースの方でですね、またご覧いただければと思いますけれども、ポイントとしては、Windows のですね、機能、特にですね、いろんなアプリケーションの、ショートカットできる機能をですね、Mac のこの MacBook Pro のタッチバーの方から、使えることができるようになったというところが大きなポイントです。それから2つ目のポイントとしては、やっぱりこれまで皆さん、Windows の楽器はどうやって手に入れるのかと。初めてですね、Mac で Windows が使えることを知って、使いたいなと思ってもですね、なかなかその敷居がですね、難しかったりする方がいたんですね。ですので、私たちはマイクロソフトさんと協業させていただきながら、パレレスが入ったら、そこですぐにですね、じゃあ Windows 10を、ダウンロードしてインストールしていただける。そういったですね、プロセスをワンクリックだけで、進めていただけるようにしました。で、ちょっとあと詳しくはこの、流れの中でまたご紹介していきます。で、パフォーマンスなんですけども、先ほどいくつかですね、3つのその、機能拡張の中の1つのパフォーマンスの重要性、パフォーマンスのが重要ですよというふうにお話をしましたが、今回もですね、USB の、デバイスのパフォーマンスが、約 40% 上がっておりますし、スナップショット作成、これは結構皆さんスナップショットを使っていらっしゃる方でしたら、作るまで時間かかることをご存知かもしれませんけれども、最大 50% も配布しております。それからですね、私たち皆さんがサンダーボルトの SSD を使ってですね、データをバックアップされたり、そこから仮想環境を起動されたりというケースを伺っておりますので、サンダーボルトのですね、外付け SSD のパフォーマンスを今回はですね、ネイティブと同等のスピードに維持しております。ですから、こんなですね、ところ含めて皆さんのやっぱり使い勝手、アクセスするとき、データにアクセスするときの使い勝手をですね、引き続き改善しております。で、先ほどのその、Windows のですね、環境を、初めて使う方、この方々向けにですね、こういったその最初のカスタムマシンを作るときのサポートといって、先ほど申しましたけれども、マイクロソフトさんと協業してですね、Windows 10をダウンロードすることができる、Windows 10の環境を作ることができる、そういった仕掛けをワンクリックで入れたわけなんですけれども、ここで少しですね、気をつけていただきたいのは、この Windows 環境は、あくまでもですね、まず使っていただいて、それから良ければ、そこからですね、ライセンス、プロダクトキーをご購入いただけるという、そういうプロセスの中の一つですので、体験版ともちょっと違うんですけれども、そういった体験版的なニュアンスがあります。ですので、この Windows 環境がずっと、使えるフリーの Windows 環境ではないですし、あくまでもですね、まず皆さんのそのインストールというその作業を、敷居を一つ下げるために、こういったプロセスを入れて、今回入れたということで、少しご注意いただければと思います。それからですね、皆さん Mac 使っていらっしゃる方ばかりですので、Windows がWindows のアップデートが走っているときにですね、そのメッセージを逃してしまって、もしくはいいかということで Windows をシャットダウンされるケースがあるというふうに伺っています。そうするとこれで何が起こるかというとですね、次に Windows 環境を立ち上げようとすると、その Windows が立ち上がらないという、要は Windows がアップデートしている途中で止まってしまったので、何かファイルが壊れてしまったというケースを私たちサポーターの方がよく伺います。
ですので、あえて今回私たちの方からは、その Windows 環境がまだアップデートしてますよ、なんか作業してますよ、でも閉じてもいいですかっていうのはですね、ウォーニング、いわゆる Mac の方の、よく見るですね、ウォーニングの形式で、出すようにという工夫も入れております。それからですね、今回ですね、非常にデモの、ポイントにもなるんですけれども、この Mac の優れた機能を Windows で活用というところで、その Windows のアプリケーション、本当にいろんなアプリケーションあります。その中でですね、例えば、マイクロソフトさんの、ワード、パワーポイント、Excel、それ以外のものを含めてですね、非常に多く使っていらっしゃるアプリケーション、そうじゃないアプリケーションもいっぱいあるかと思うんですが、このですね、タッチバーの上からそういったショートカットを使って、右手で皆さんこうやってなんかマウスを動かしてカーソルを、移動させているわけですけれども、結構このカーソルの移動量ですね、1日単位でカウントすると、おそらく相当な、数、動かしていると思うんですね。でその時におそらく左手は ID であるとか、するケースが多くて、最近ではロジクールさんの方もですね、キーボードに、なんかそういったハードウェア上で、操作するような機能をつけてますけれども、やっぱり皆さん、そういったマウスを使う手、それからそうじゃない手のですね、動きをですね、なんか、考えながら、なぜデスクトップコンピューターがですね、まだまだ、必要なのかというところの、チャレンジをされていると思います。私はもちろんそうです。ですので、このタッチバー、単純にですね、Apple さんのこの、MacBook Pro についているタッチバーに対して、何かそこで使いますよというよりも、これから私たち皆さんの方が、どんなアプリケーションのどういうショートカットがここから使えて、それが使えるとなぜいいのか、それをですね、ぜひ教えていただければと思います。個人的にこのアットマーク、T を坂上の方にですね、ご連絡いただいても結構ですし、あとパレスデスクトップの、Facebook のページがありますので、そちらの方で、飛んでいただいても結構です。私のでしっかり見てますから、皆さんのですね、そういったご意見をぜひ、お伺いさせていただければと思っております。あとですね、この Windows 10のコールクリエイターズアップデートの方で、使えるようになったですね、ピープルバーというのがあるんですけれども、そんなものが、Mac のトップにですね、入ってくることで、無制限に、皆さんがコンタクトしたい人のですね、情報にダイレクトにアクセスすることができるというような機能があったりとか、あとですね、これはコロエーション、それから BS エーションの方になるんですけれども、iMac Pro がこれから、登場します。もう間もなく、数ヶ月のうちに、登場すると思いますけれども、その、iMac Pro が、搭載可能な 128GB までのメモリにも対応しています。ですので、もう先んじてですね、私たちこういった取り組みを行っておりますので、今後もいろいろですね、皆様の方から先ほどの立場の、使い方を含めていろんなご意見を交わせていただければと思っております。こういった企業向けには、アプリケーションだけが一つ見える機能なんかもありますし、あと、全バージョンから、使うことができるようになった、ツールボックス、これもですね、今回バージョン 2.0 ということで、いろんな機能を入れていますので、それを後でですね、このデモンストレーションでご覧いただきたいと思っております。というところでデモンストレーションなんですけれども、まずですね、このまま、使っていきたいと思います。先ほどのですね、このタッチバー、なんですけれども、私の MacBook Pro、2016年の去年のモデルでタッチバーがついてるんですけれども、タッチバー自体がちょっと、実際見えませんので、それをですね、仮想的に、見せる、アプリケーションを使って、ちょっとこんな風にですね、見ていきたいと思っております。ここでちょっと最大化をやめて、今、こんなふうにですね、今ここにタッチバーを模擬的に表示しているものがあります。で、これはですね、こんなふうに使うことができます。例えば、ここに文字がありますので、文字を選択して、通常皆さん、こういったパワーポイントですと、ずーっとカーソルを移動するわけなんですけれども、そこでですね、アンダーラインにつけるわけですけれども、このタッチバーでですね、アンダーラインを押せば、ピコッとなりますのでね、こんなふうに、アンダーラインが簡単につくわけです。で、やっぱりこういうですね、作業、いろいろと頻繁にある作業の時に、カーソルがですね、非常にいい位置にあるわけではありませんので、私たちは今回こういった機能を使ってですね、皆さんの作業性を変えていきたいと思っています。で、こういった立場で使える機能はですね、この
今ですとパワーポイントが動いてますので、パワーポイント2016の立場をカスタマイズというふうにですね、アプリケーションごとにカスタマイズしていくことができます。例えばメモ帳のようにですね、ショートカットが少ないものに関してはですね、やっぱり対応できていないところ非常にありますので、このあたり、なかなか全てのアプリケーションの全てのショートカットが対応しているわけではないんですけれども、例えばこれでカスタマイズしていく部分をちょっとご覧いただきます。これを動かしますとですね、画面が劇的に変わってですね、この立場がカスタマイズできる画面になりますね。で、例えばここにあるこのですね、アイコンをこの実際の立場にドラッグドロップして、このアンダーラインの横に入れていきます。こちらにしましょう。こんなふうにですね、複数の機能をここに入れてですね、カスタマイズしていくことができるんですね。これアプリケーション単位でできますので、今、パワーポイントではこういうカスタマイズをしましたけれども、他のアプリケーションだったらまた別のカスタマイズができます。ですので、ここで例えば顔マークをですね、ポンと選んで、ここで、こんな感じですね、簡単に立場の方からいろんな機能を使うことができます。ですので、皆さんぜひですね、どんなアプリケーションのどういうショートカットがこの立場から使えたら何が良くなるのか、作業が良くなるのか、何か面白くなるのか、それをですね、ぜひ教えていただければと思います。で、今日デモンストレーションを行うですね、2つ目の機能としましては、先ほどのツールボックス、今回ですね、バージョン 2.0 というふうになったものなんですけれども、この中でですね、ちょっと今のこの機能ですね、ちょっと終了してみます。この機能もですね、非常に多くあるわけです。前回のですね、バージョン 1.0 から比べたらですね、プレゼンテーションモードとか、機内モードとか、あとですね、ZIP ファイルを作る機能、それから重複ファイルを検索する機能、それと、あとですね、この Mac 上にあるいろいろなですね、キャッシュファイルとか、不要なファイルをですね、削除する機能、それから解像度をですね、簡単に変えてくれるような機能なんかもございます。この解像度を変えてくれる機能ですと、レティナの機能に対応しているもの、それからそうじゃないもの、こんなふうにいっぱい出てきます。これはですね、例えば今ですとモバイルフォン向けに何かビデオを作る、それからですね、ウェブサイトを作るっていう方がですね、非常に作りやすいような解像度をですね、この中に入れています。例えば今、この解像度ですけれども、これ少し大きくしていくと。簡単にですね、解像度を変えることができますので、実際ファイル設定の中にある解像度以外のところもですね、この機能を使うと簡単に変えることができます。ですから、いろいろとですね、モバイルフォン、携帯電話向けに何か作っていらっしゃる方とか、あと、何かですね、ブログ用にファイルを作っている方とか、いろんな方が非常に簡単にこの解像度を変えることができるという、こんな機能なんかも一つあります。それからですね、これは前回デスクトップのその表示のところでご紹介しましたけど、今回これプレゼンテーションモードというところで動かしていますけども、このプレゼンテーションモードを切るとですね、デスクトップにはこういろいろとファイルが出てくるわけですね。ちょっと今解像度を変えましたが、こんなにバラバラと出てきてますけれども、こんなケースの時に非常に使える機能です。それからプレゼンテーションモードでちょっともう一回オンにしてですね。その他にはですね、ここにクリーンドライブという機能があります。これはよくですね、フリーツールの中であるクリーンドライブの機能ですけれども、このパレスツールボックスの方から使うことができます。ですので、ぜひ向こうでですね、ブースでデモンストレーションも行っておりますので、ぜひブースにお立ち寄りいただければと思います。ちょっと短い時間でしたけれども、ありがとうございました。ぜひパラエスを今後ともよろしくお願いいたします。はい、パラエスお疲れ様でした。皆様また大きな拍手をお願いいたします。